それでは経済数学入門の第8項ですねのパート02を始めましょう。でこれはのチェーンルールって話です。これは厳密にはやりませんのであらかじめ申し上げておきますけど、それで問題をまずお話しします。で U がいつも通りの回集合で、平面上の回集合で、それでここにこの上に F という C1 級の関数が定義されているとします。それで U の中には曲線があって、こんな風にね、でこれパラメータは AB 上動くとしているわけですね。それで T はここにあって、 T がこう動く間にこの XT、YT が動いて曲線をなします。いいですか。そしてこの時ですね、この関数 F をこの曲線上だけ制限して考えることができます。それは何かというと代入するわけで、いいですか。そうすると AB 上、回帰間 AB 上で定義できる1変数の関数として FT イコール F の XTYT が定義できます。まあこれ合成してるわけね、要するに。いいですか。AB からなんか U があって、で R があるわけですけど、ここに T があったらここにこっちに行くわけね。まあそういう合成関数、合成写像ですね、正確には。それでこの微分が問題になりまして、いいですか。 F'T は FXXTYT の X'T、F プラス FYXTYT の Y'T となります。で以下ここを PT とよく書きます。そうするとこれナブラ F の PT における値と、その X'T、Y'T というこれ接線ベクトルですね、本当のこと言うといいですか。今から説明しますけど、これ XTYT があって、こう動くときに、この接線の方向が X', ここは PT における接線ですけど、これ接ベクトルとか接線ベクトルとか言います。まあ接ベクトルというのは最近の流れかな。いいですか。もう一度言うと、だから勾配、PT における勾配ベクトルと、その PT における曲線の、接ベクトルの内積が F'T になります。で、今話した話なんですけど、これは方向ベクトルのところで少し話したかもしれませんけど、XTYT っていうこういう曲線があるわけね。ここにありますけど。で、T イコール0で、AB にしておきましょうか。そうすると、この接線の方向は、これ接線、緑で書きますけど、この方向がですね、X'0、Y'0 になります。これ3次元も同じで、3次元空間にいきなり行っちゃいますけど、AB 上で、回帰間 AB 上ですよ。があって、T に対して、この XTYTZT というのが、で動いていくと、3次元空間中の曲線ができますけど、で、T イコール0で、接線引きますね。いいですか。そうすると接線の方向も、この3次元の場合も接線の方向は X'0、Y'0、Z'0 になります。いいですか。これは同時関数のところで少し説明しましたね。それで、
で空間中の二極線が接するってことが今後問題になるんですけど、2つの曲線があるとしましょうか。 C1 と C2 ね。で X1t Y1t Z1t っていうふうに動くのが C1 で、 X2t Y2t Z2t というので動くのが C2 にしましょう。で Q0 で C1 の方は t イコール t1 同じ時間である必要は全然なくて、それで C2 のところで t イコール t2 で Q0 に至って、で何を考えるかというと接してるかどうかなんですけど、要するにこれって接線が共通なわけね。ですからその接ベクトルが平行だってことです。ですからこれまあこんなもんだと思ってください。C1 と C2 が Q0 で接するっていうのは C1-T at T1 ですね。いいですか、こちらですね。とあと C2-T2 ですね。でこの2つの接ベクトルが平行の場合に接すると言います。まあこれ定義だと思っていいですね。それで最初の状況で XTYT の上を F の XTYT が動いていくという状況を考えましたね。これですから F の XTYT で、そうするとこれ三次元曲線ができちゃうわけね。でその下にこれ下にっていうのはよく XY 平面のことなんですけど、ベースとか下にとか言います。で下に落としちゃうといいですか、XTYT が動いていくわけね。この赤いのがその両方です。いいですか、平面上で本当は点線の方が良かったんですけど、XTYT が動いて、それでなんだっけ、空間上はこの曲面の上を動いているわけね。これz イコール fxy 上動いてます。曲面このグラフの曲面の上をその今言った三次元曲線 xtyt,ft が動いていくわけです。いいですか。でですね、次何があるかというと、もう一つはここで t イコール0で ab としましょうか。いいですか、ここね、これ t イコール0にしましょうか。でそこで接線考えることができますね、こういうふうに。そのパラメータはこちらの方向が x-0y-0、 これが接線方向ですから、で t イコール0でこれ ab なんで、パラメータ表示は a+x-0 倍の t と b+y-0t、 これがxy 平面上の曲線を与えます。でそれでさらにこれをこの F の中に入れたものね、これがこの青い曲線になります。三次元曲線がもう一個できちゃいます。これ接してますね。いいですか。でこの二曲線はもう一回言うと ABFAB で接します。いいですか。それでそしたらですね、次何やるかというと、この2つの接してるんで方向ベクトルが等しいわけね。いい。でまず最初の方向ベクトル、三次元曲線の方向ベクトル一つずつ見ていくと、まず XTYTFT の方です。これも簡単で X-0Y-0F-0 ですね。これが接ベクトルですね。いいですか。それで、あとはじゃあ次のもう一本の青い曲線ね。これどうなりますか。でですね、それがここにあるやつで、いいですか。でですね、ちょっと言っておきたいんですけど、ここはこれで書くかな。これを以下GT にしますね。いいですか。ここにありますけど GT は
F の A プラスプラス X ダッシュ 0T プラス B プラス Y ダッシュ 0T ですね。いいですか、下の方に直線があって、その上にその Z イコール FXY というグラフ上にこの青い曲線が三次元曲線があるわけね。いいですか。で、注意するとこれ方向微分使えまして、いい G'0 というのは FX のこう T50 だと A ですね、 AB ですね、これの X'0、 それから FY の T50 で AB で Y'0 が出てきます。いいですか、これ方向微分使ってますよ。だからもうやってる話ですよ。で、そうするとこれが接方向になりまして、いいですか、これってのはここね、これが接方向になって、いいですか、 X'0Y'0 で、それでこの FXABX'0 プラス FYABY'0 になります。いいですか、というわけでこの2本が接するってことを調べるだけでも出ちゃいまして、2つありますね。そうすると X'0Y'0F'0、それからどう、これはX'0Y'0G'0 なんだけど、今やったけど方向微分で G'0 がこれに等しいわけです。いいですか、まあ、したがってF'0 は FXAB×X'0 プラス FYAB×Y'0 というふうになります。これが証明です。いいですか。でですね、まあこんなもんにしときましょうか。じゃあここまで。